タメビジネス全史を読む、エンタメビジネス全史という中山さんがお書きになった本があって、これがすごいんですよ。あのコンテンツとメディアの教科書と言っていい、興行に始まって映画、音楽、出版、漫画、アニメ、テレビ、ゲーム、スポーツっていう、まあ、各章にわたって、その史実っていうんですかね、歴史を知りす詳細な産業論であり社会論であり文化論になっていまして、こういうのって本当にこうなかったんですかね、新しい、まあ、教科書できたなと思っていて、それを、まあ、読みはいいんですけど、あの作者おられるんで一章ずつちょっとずつちょっと聞いていこうかなって思っておりました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。エンタメビジネス全史最終章第9章、スポーツです。スポーツ。なんか今また、野球人気出てきたみたいな感じもするんですけども、やっぱプロレスですか？僕がね、直接言ったらプロレスで、ね、まあ、野球の、どうなんだろうね、野球がね、大体年間2500万人で、サッカーが1000万人ってありますけど、プロレス全部集めて、まあ、団体多いんですけどね、やっぱ100万人なんで、だいぶサイズ感は違う状態ですけど、僕はやっぱこうプロレスとか総合格闘技っていうのが自分で事業としてやってたのもあって、まあ、思い入れが強いですね。それもともと好きだったんですか？いや、全く見てなかったです。K1 だけ昔ちょっと見てましたけど、2016年にブシロード入った時に、まあ、海外セクションってのもあったからですね。やっぱり木谷さんに言われて、ちょっとプロレスのね、このゲームとかなんか作ってみないとかっていうので、初めてそこで接点を持ちましたね。プロレスって今日本プロレスってどんな感じなんですか、世界的に見て。まあ、ご存知の方はね、WWE という世界1000億円売り上げの、まあ、世界最大のスポーツクラブがありますと。で、700億ぐらいの UFC という総合格闘技団体が、今一緒になったんですね。もうものすごいサイズの興行団体ができた中で、一応ね、その WWE の2番手として世界で2番目に大きいプロレス団体っていうのが新日本プロレスの50億円ぐらいだったんですね、当時。まあ、そのぐらい1億円ぐらいの小さいやつがバーッとあって WWE があって、間に何もなかったので、2019年のね、そのコロナ前までは実は新日本プロレスがガーッと上がり調子だった。ただね、当然ながらやっぱり舞台とか音楽ライブと同じで、やっぱりプロレスの試合ができなくなったコロナの時に一回落ちて35億円ぐらいまで行きましたけど、今またね、この今回復中、40とか45億ぐらいに行くんですけど、まあ、やっぱりね、世界のその巨大なプロレス団体と総合格闘技団体が一緒になっちゃって、もう2000億だみたいな状態になっているのから比べると、ちょっとサイズ感は今離れちゃったような状態ですかね。まあ、どの業界もそうでしたけど、エンタメはコロナで痛い目にあって、一番僕言いたかったなと思うのはオリンピック。オリンピックは本当はもっともっと盛り上がるはずだったのに、無観客で1年延ばして、まあ、なんとか開いたっていう感じなんですけど、あれ結構日本にとって大きなチャンス逃したと思うんですけど、どうですかね。そうですね。ダメージの方が大きすぎて、もう今何と言っていいか分かんないぐらい、一応ですね、この会場費とかお金面も、一応過去のオリンピックで最大お金が集まり、最大お金をかけたイベントにもかかわらず、ほとんどバズは起こったけどね、いわゆる想定してたものは全然違うし、今ね、このレッドカーペットっていうんですかな、殺戮されまくって、みんなね、その、負の遺産で、じゃあ捕まっただろうなんだとか、とんでもない状態になってしまって、もう札幌どうすんのとかですね、やっぱ日本のスポーツ産業、ちょっとこのオリンピックベースのやつはかなり厳しくなるねってのが今、本当にいいことがあんまり少なかったですね、オリンピックはね。それでまあ、そのオリンピックもそうでしたし、ワールドカップもそうですけども、スポーツを見る、観戦するっていうのがテレビ中心からかなりこうネットにシフトしてきましたよね。これもうそうなっちゃいますかね。これ他のコンテンツと同じですね、やっぱりね。で、特にやっぱりニュースとスポーツっていうのは即時性が超大事なんで、そうするとどうしても放送、まあね、ライブ放送はまだありますけど、まあ、配信にやっぱり負けちゃいますよね、ちょっとね。でこの日本のスポーツっていうのが、本の中にはマスだけどローカルだから国内のメディアに左右されて成長しにくいっていう記述があるんですが、やっぱりその今後の日本のスポーツをコンテンツとして見た場合に、国際性っていうのはなかなか難しいもんですかね。J リーグの国際部長やってた山下さんの話をしてたんですけど、まあ、10年かけて実は J リーグは海外売り上げ結構上げてるんですよね。タイの、ね、選手を札幌で入れたりしながら、実は日本の映像が海外にも売れるようになってるし、海外のインバウンドが実は副次的に来るんですよね。
J リーグ見てますよっつって、タイ結構実は J リーグファン多くて、ああそうですか、その人たちが普通に今札幌とかね広島行ったりしてるんですよね、うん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 、実は結構そのノミナルに見える部分の市場じゃない部分も結構大きかったりするので、で、ね、僕やっぱ海外でそれこそプロレスの映像を売る仕事してたんですね、スポーテルってとこで、うんうんうん、行くと大体もういるのが、まあ、プロレス売ってる僕か、その山下さんはね J リーグの映像を売ってるんですけど、野球はないんですよね、うん、変われないってのがあって、うんうんまあ、そうするとやっぱりこう海外化できるものってのは限られてるんだけど、例えば最近で言うとサンクチュアリがあってね、うん、あの相撲が今一時的にすごいブームになってきてるし、うんまあ、今年のね今場所なんかはもうほぼほぼ 100% で全部埋まっちゃってるんですよね、実はあの1ヶ月先ぐらいまで。あ、そうなんだ。もう大人気ですね。あのサンクチュアリのやっぱネットリックス映像なんかもありながら、結構相撲協会って割と今ねこの映像売りだったりとか、あの社内回復とかもすごくて、お最近聞いたけどあれですね、女性管理職割合ね実はね 20% 超えてるんですよね、相撲協会。ほう、本当ですか。日本全国平均 7% とかしたっけ、あの実はすごい ダイバーシファイされた組織だったりするんですよね。面白いですね、それ。そういうところで言うと、まあ、ある種こう、うん、世界的に見てもニッチな分野でも、うん、こう掘る場所を見つけたらありそうな感じですね、うん、そうなんですね。プロレスなんかまさに、ね、やり手なんかほとんど少ないんですけど、うん、やっぱりニッチトップでね、その中で実は世界でアメリカか日本かみたいな状態だったから、うんまあ、相撲なんかね、あのモンゴルはあるけど、うん、基本的にやっぱりレスラーもこんなにいない中で言うと、これ流行らせたら相当なもんですよね。面白い、うん、ただそのビジネスを進める上で、うん、そのビジネスの人員要員がスポーツ界は不足してて、うん、だから成長力が乏しいってありますけど、うん、そこの人を確保育てることが課題なんですかね。そうですね、まだやっぱり今のちょっと前のアニメ業界にも近いのかもしれないですね。やっぱり、うん、あの職人としてのアスリートたちがメインになっていて、うん、もちろんそこはね、あの大ヒットした人は高くはもらえるけれども、やっぱスタッフ部門っていうのはかなり年収水準もね、あの低いし、やっぱり全体が儲からないときちんとした、ね、そのハイステータスで海外に持っていけるような人を雇えなかったりとか、うん、あの課題はね本当に山積みです ね。スポーツ業界の方がまだまだ手入れなきゃいけないなと思うことが多いですね。まあ、このスポーツもそうですけど、うん、これまでのこう全てのショーにわたって、うん、そういうこううん、コンテンツあるいはエンタメを海外に売っていくっていうのは、うん、製品よりもかマーケティングとか、うん、そういうビジネスの能力のところは日本かけてて、そこが問題だという指摘がありますけど、うん、そうですね、そこが課題なんですかね、日本は。なんかね、製品の質が結構かなりいいだけに、うん、あの本当は売れちゃうもんなんですよね、うん。まあ、だからね、あの外資のプラットフォーマーとかが日本作ってよって言うと実は結構当たったりもするじゃないですか。はい、ね、あのそういうことね、とにかくが結構売れたりもするし、あれもコンテンツとして実はすごかったってことが証明されましたよね、うんうん、やっぱりあので彼なんかやっぱりあのアレンジの仕方とかってのはやっぱり他の血が入ってますよね。じゃあとにかくにするとか安村さんじゃなくてね、うん、であとじゃ あの、ね、ジェームズ・モントとか違うアレンジを入れていて、うん、でも基礎的な、ね、パフォーマンス自体はもともとあったものだし、なるほど、なるほど。こう最後に総論的な質問なんだけど、そういうこう全てのエンタメのジャンルっていうものに今新しいテクノロジーがこう横串を刺していると、うん、それが AI であったりメタバースであったり、うん、バーチャルリアリティであったり、うん、Web3 であったり、いろんなこうテクノロジーわーっと一斉に来てますけど、うん、この辺のテクノロジーでこうすごく気になっているものってあります？ああ、そうですね。僕ら Web3 は今も全然応援していて、うん、まあね、あの仮想通貨とかっていうベースではいろいろ下がったりもしますけど、ね、あのブロックチェーンゲームちょっと厳しかったりもしますけど、あの、ブロックチェーン技術を使ったトレーサビリティ入れてて、はいはい、みたいなのはね、すごくやっぱり、あの、今後も絶対使っていくべき技術だと思うし、うん、それはクリエイター支援にもなっていくと信じてますね。で、やっぱりね、メタバースというかあれですね、ゲーム基軸っていうところは僕は一番やっぱり今、あの、フォーカスかもしれませんね。あのゲーム基軸っていうのは、いわゆる我々が見てるね、あのこのプレステでやるよとか、まあ、プレステでもやるのかとか、モバイルでやるよじゃなくて、うん、あの今のフォートナイトだったりとか、うん、その一つの生態系としての、はい、そこを住処としてずっとプレイしている、それをアマチュアで実況しながら人にインフルエンスしている、うんうんうん、やっていくうちにそれが住処になっていって、うん、生活の拠点になっていったりですとか、うんうん、それはみんなが思っているメタバースの将来像には実は近づいてるんですよ。でも最初からメタバースと思って作ってるやつは今どっちかとね、死滅してる状況なので、あの人が集いやすいゲーム環境の中で、それがデジタルの中で
生活圏を持っていって、Web3 も入っていって、中での価値交換もできるようになっていってっていうのは、ここ10年、20年の間でやっぱりどう実現していくかなっていうのが結構、僕の中で一番関心事ですかね。なるほど。エンタメファーストで入っていって、うん、それがその人のもうなんか、暮らしになっていくっていうような、はい、依存度が高くなっていくっていう世界かもしれないですね。そこに教育も入っていくわけだし、なんか大学ってね、そこでやれちゃってもいいわけだし、ね。そうなんですよ。そうなんですよ。大学をメタ化したいんですよ。なるほどね。メタ IU ですね。なるほど。